いやー、今日の現場、暑すぎない？俺の皮膚、もう乾燥しそうだよ。お前、それで文句言ってたらこの仕事続けられねえぞ。わかってるけどさ、最近の若いオタマジャクシたち、全然根性ないよな。ちょっと雨が降るとすぐ休むし。それ言うか、お前だって梅雨明けた瞬間、仮病使って休んだんじゃねえかよ。そう、それは体調管理だよ。プロ意識だって。まあいいさ、俺たちにはこれがある。仕事後の一杯、これがあるから頑張れるんだよな。おい、お前ら、また休憩してんのか。仕事に戻れ。